はい、こんにちは、スワクタカと申します。今回はオルターナイスのデッキ紹介動画となります。まあ、改変期がもうすぐっていうのにオルガを何、やるっていうのもどうかなと思ったんですけども。まあね、これはですね、ある自分の友人からね、教えてもらったオルターナイスの構築なんで、まあせっかくですし皆さんにね、紹介していきたいと思ってやってみました。じゃあ、まずは、メインデッキから。メルシーク3枚、マリオネッタ3枚、シルキタス2枚、クンティエリ1枚、マルチフェイカー1枚、クリターさんが2枚、増殖するジーが3枚、ハルーラが2枚。モンスターが以上で、次に魔法カード、攻撃で決まった都合が3枚以上で、トラップカード、無限抱擁が3枚、神の通告2枚、神の警告2枚、神の宣告2枚、ボルターガイストプロトコル2枚、マテリアゼーション2枚、パーソナルスプーウィングが2枚、バージェストマディノミスクスが1枚、強制脱出装置が2枚、大取り物が2枚。メインデッキ以上です。次にエクストラ。自分を伝説エンジュと勘違いしている精神異常者が2枚、サクリファイスアニマが2枚、リングリボー1枚、トロイメアフェニックス1枚、トロイメアエニコー1枚、ニンギルス1枚、アポロウーサ1枚、アストロム1枚、プライム、オルダーガイスト、プライムバンシーが2枚、オルダーガイスト、ヘクスティアが3枚。はい、以上です。じゃあ、早速メインデッキから。オルダーガイストガード、まあ、ここはもうほぼ固定でいいと思います。個人的にクンティエリがどうかなぁ。2枚がっていう構築もあったらしいですけど。で、クリッターが2枚。クリッターなんですけれども、これはもう即座に召喚して、自分を転生エンジンと勘違いしている精神異常者と入れ替えて、マルチフェイカーまたはメルシークなどをサーチするというのが主ですね。まあ、手札にマルチフェイカーがある場合は増殖する G などをサーチしてもいいかなと思います。で、増殖する G、ハルーラと。で、攻撃で金盤の壺。他に魔法カードなんですけれども、今だと魔衝動が入っている構築もあるらしいですね。今は、オルターガイスト、あと戦闘機などで、メタバースと、併用して、魔衝動を入れる構築。もうそこでもう5枚か6枚ぐらいの枠使ってでも魔衝動は入れるっていう人が多いらしいですね。まあ、というのもですね、魔衝動はこのメルシークとめちゃめちゃ相性がいいんですよ。まあ、相手フィールド上にモンスターがいっぱいいて、まあ、2体以上いた場合、メルシークで、まあ、殴っといて、相手の伏せカードとか全部割りに行けるっていう。まあ、変に残してしまうと、変に、モンスター残してしまうと意味ないっていうのもありますけどね。で、無限抱擁が3枚、攻撃に回すぞ。攻撃に回すぞ、3枚。で、トラップカードが無限抱擁3枚、ここもいいでしょ。神の通告、神の警告、神の宣告2枚、ここもいいですね。プロトコル2枚、バルディリアゼーション2枚。プロトコルが3枚じゃなく2枚なのは、今の感じだと遅すぎるという点と、他にまあ、やはりカードが必要だという点ですね。他が増えちゃったからね。で、パーソナルスプリング2枚、バーシェストマディノミスクス。バーシェストマディノミスクスはですね、相手の、まあ、サンダードラゴンなどを、倒しに行けるというのプラス、魔衝動をね、弾きに行けるっていうのが強いですよね。まあ、ここに魔牛のワイルを食らってもコストじゃないんで、アドバンテージの損失はゼロなんで、ね。で、強制脱出、これもそうですね。まあ、これももちろんサンダードラゴンなどを考えるんですが、まあ、プラス、自分フィールド上にモンスターがいて、まあ、魔衝動を貼られた場合に、強制脱出を自分のフィールド上も、自分のモンスターに打って、魔衝動を割るっていう。あれですね、YCSJ でやっていたプレイングですね。あれすごかったっすよね。あれかっこいいよね。もう、動画で見てて、あ、すげえ、うまい、あ、なるほどと思っちゃった。あれはかっこよかった。で、大取り物が2枚ですね。で、エクストラ、転生エンジンと勘違いしてる精神異常者なんですが、この精神異常者は、まあ、2枚でいいでしょう。まあ、合金で飛ぶのがちょっときついかなってぐらいなんで。で、サクリファイスアニマ、ここは、転生エンジン相手に、まあ、数用ですね。サンライトウルフを数用ですね。ここに何か打たせる。で、リングリボー1枚、トルメヘニックス1枚、トルメニコ2枚、ニンギルス1枚。ここもいいかな。で、アポロウサーアストロム、ここらも、まあ、締めですね。ここの2つは。かなり締め。モンスターが揃った後の締めで使うぐらいなので、あんま経験に出すというのは意味ないなと思います。で、プライムバーシー2枚、ヘクスティア3枚、ここもいいでしょう。そんなものかなぁ。まあ、今、だから魔衝動をどうするかですよね。個人的に。まあ、いろいろ、まあ、オルタガイスト使う人と当たったことは何回かあるんですよ。やっぱ魔衝動使う人多かったっす。魔衝動毎回使われた気がする。なんかね、やっぱ、サンダードラゴン僕使ってたんですけど、その時。魔衝動くっそ強いなと思う。もう弾き、メインだと、1枚貼られただけで勝てませんね。やっぱあのカードはダメだよ。害悪だよ。強すぎるもん。はい、以上ですね。オルターガイスのデッキ紹介動画でした。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。